はい、お白石目地を取った場所からちょっと頭をもたげたらやりましたね。これすごいですね。はい、これえのきですね。あ、そこにキノコありますね。はい、これ誰か引っこ抜いて置いてありますけども、これブナシメジですよね。あ、キノコ出てましたね。これとうとう出ましたか。これキノコの終わりを告げる合図のキノコです。キナメツムタケですね。はい、今日は10月12日です。札幌市内里山のホームグラウンド1に来ています。札幌地方は先週はですね、寒気が来て非常に寒かったんですが、今はですね平年並みに戻って、今日はですね暑くもなく寒くもない、非常に快適な、気候になってます。ただ夜食材の方はですね、もう冬に向かって終盤に突入している感じですので、こうしてここに来れるのも、あと 2,3 週かなと思います。今日もですね、ここをぶらぶら歩きながら美味しい夜食材を探していきたいと思います。はい、最初に出会った夜食材、キノコは、お白石メジですね。ここはお白石メジの群生地じゃないんですけども、群生地にも多分生えてるでしょうけども、こちらにもありますね。そこどうなってるかわからないので、とりあえずですね、確保できるものは確保していきたいと思います。良さそうなのをいくつかちょっと取っていきたいと思います。もういくつかっていうか、株になってるので、このままごっそりいただいていきたいと思います。はい、こっちはどうですかね。ちょっと汚らしい。昨日雨降ったんで濡れてるんですけども、でもちょうどいい大きさなので取っていきたいと思います。はい、こんな感じですね。はい、お白石メジを取った場所からちょっと頭をもたげたらやりましたね。これすごいですね。はい、これえのきですね。もう立派なえのきですね。これはすごいですね。えのきって皆さんスーパーに並んでるえのき、想像すると思いますが、野生のえのきはですねこうやって大きくなります。でこれ塊すごいですね。これね、大きすぎてちょっと切れちゃった。これえのきはですね、見分けはこの茎です。茎がもうスーパーのえのきの雰囲気醸し出してますよね。でさらに、もうこう大きくなると、黒く、ビロード状になります。これがえのきの特徴ですね。他にこういう特徴を持ったキノコないので、まず晩秋にですね、これもう晩秋のキノコなんですけども、晩秋に出てきた、しかも傘がなめってます。晩秋に出てくるこういうキノコはもうえのきに間違いないです。はい、これ全部いただいてみたいと思います。これは素晴らしいですね。はい、正面に見える木はですね、カタツムリが集まる木なんですけども、その前にですね、
この木に今日見たらですね、カタツムリいっぱいいるんですよね。はい、札幌前街ですね。で下の方にも、はい、こう言いますね。ただまあいずれもですね非常に小さいです。これ私の指と比べてもらうと分かると思うんですけど、まあ、非常に小さいです。まあ、これ全部もちろん置いていきたいと思います。来年まで生き残ってたら大きくなって、まあ私の餌になってもらうということになります。はい、それでですね、肝心のカタツムリがいつもいる木なんですけども、まあ一応いますね。ここに小さいけどこれとかですね。それからここですね、ここにもいるし、あと裏にもあるとですね、裏にもいます。あそこすごいですね。この辺にもいるし、すごいいますね。ここにもいるし、みんな小さいです。ここにもいるし、さらにこの上にですね、すごい固まっていますね。下の方にもいます。これですね。まあいずれも小さいので、まあこれも全部残地したいと思います。まあ来年まで冬越して生き残っていただければ、助かります。でまあ木からですね、ちょっとこちらで視線を移すと、ここに大きい札幌前がありました。これは十分大きいので取っていきたいと思います。はい、ナメってるキノコ見つけました。これ何ですかね。ナメクジが乗っかってますけども、まあ多分ヌメリスギダケモドキだと思いますけども、はい、そうですね。非常に綺麗です。ここは虫にナメクジですかね、食われてますけども、非常に綺麗ですね。素晴らしいです。このナメクジは取りますけども、はい。あともう一つ近くにこれですね。これも陽菌でヌメリスギダケモドキだと思います。はい。はい、綺麗ですね。糸くずがすごくよく見えます。全く虫ついてないですね。これは素晴らしい。はい、この木はですね、以前薄平竹が出てたんですけども、今日はですね、ムキタケ出てますね。ちょうどいい大きさのムキタケです。大きすぎるとですね、もうムキタケ全く虫入ってないですね。まあ大きすぎると大味になるので、私はこのくらいの方が好きです。でさらに言えばですね、今日多分ムキタケこんなもんじゃないと思います。まだムキタケがいっぱい出る地域に至ってないのでこんなもんなんですが、多分ムキタケ、まあこれ取ってきますか。はい、今日ムキタケ出てる木に行ったらですね、多分大変なことになってると思います。はい、これは白ヌメリ口ですね。これですね。まあこれくらいだったら十分食に耐えられると思います。あとこれもですね、これもいいですね。はい、これはどうでしょうか。もげちゃった。まあちょっとブヨブヨしてませんけども、まあ大丈夫ですね。この3本、取っていきたいと思います。まあ花井口がないので花井口の代わりになります。味はほとんど同じです。
はい、ここはですねお白石メジの群落なんですけども、まあ相変わらず出てますね。もう1ヶ月半以上ですね、出続けてます。ただですね、さすがにこうみんなですね、傘がこのようにすごく大きくなってます。まあさっきのとこにでお白石メジ今日取ったので、まあここは何も取らずに残地していいですかね。残地したいと思います。はい、その先に見えるのがもう駐車場なんですけども、羽長吹きバッタ、捕まえました。もうめっきりバッタも少なくなりました。はい、羽のない札幌吹きバッタですね。これも捕まえました。いやまだ結構飛んでますね。ここ日向なのであったかいのでここに出てくるんですね。はい、これはですね、ムキタケが、出てる木なんですけども、毎回ここで取ってるんですが、また新たにムキタケ出てますね。もう上の方に新しいムキタケがずーっと向こうまで伸びてます。それからブナハリタケもですね、また新しいものが出てますね。これはい、まあ新しいのいくつか取っていきたいと思います。それからムキタケですね。これはもう明らかに先週私が来た後に出たやつです。まだ虫いますね。虫に食われてますね。でもだいぶ虫食われてないんじゃないですかね。これなんて食われてないんじゃないですかね。やっぱり食われてないですね。これも多分食われてないんじゃないですかね。はい、食われてないですね。さすがに虫ももうだいぶ寒くなってきたのでいなくなってきました。まあここでムキタケ少し、取っていきたいと思います。そこにキノコありますね。はい、これ誰か引っこ抜いて置いてありますけども、これブナシメジですよね。傘の表面に大理石用の模様ありますよね。こちらもそうだと思います。はい、こんな素晴らしいキノコを出会ったけど分からずに引っこ抜いただけで置いてった人がいるみたいです。茎が折れてしまった。株で取ろうと思ってるので折れちゃったですね。はい、傘の表面に大理石用の模様ですね。ブナシメジスーパーにはいっぱい売ってますけども、野生だとこんな大きくなるんですね。キノコ出てましたね。これとうとう出ましたか。これキノコの終わりを告げる合図のキノコです。キナメツムタケですね。ちょっと光の具合で綺麗に映ってないですね。これいいですね。はい、これ表面はですね、白ナメとか茶ナメと非常に似てるんですけど、綺麗な黄色い色してます。でなめっていてツムタケなので、この傘の周りにちょっと雨で流れてますけども、糸くずがついてるんですね。でこれ最後に出るキノコです。白ナメ、茶ナメ、キナメとそんな感じで順番に出るんですけど、キナメが出たらもうキノコのシーズンも終わりということで、
これ出始めちゃったので、ここまでありますよね。これ出始めたので、もうあと 1,2 週間ですね。あ、折れちゃった。ちょっと草がついて汚いですけども、あとこっちの上の方にもありますね。これ結構大群生するんですよね。こんなちょろっとっていうのは逆に珍しいぐらいなんですけども、はい。でちなみにですね、茶なめも白なめも美味しいんですけども、やはり木なめが一番美味しいですね。これが一番美味しいです。あ、これは花井口ですね。こんな遊歩道、これ遊歩道なんですけども、遊歩道のところに出てます。まあ大体そんなもんなんですよね。森の中にはあんまり出なくて、こういう遊歩道とか人が歩くところに結構出てきます。お、ちょっとちぎれちゃった。はい。花井口です。これはちょっとナメクジに半分やられてますけども、当然そういうのも持って帰ります。はい、また遊歩道で花井口見つけました。はい、ちょうどいい大きさの花井口ですね。ちょっとこれは汚いですけど、はい。この辺あるんじゃないですか、なんかね。ここにもキノコありましたね。これはカバイロツルタケですね。まあカバイロツルタケ食べられるんですけども、なんか今は毒成分が見つかったっていうんで、昔私も食べてたんですけども、今は食べるのやめてます。はい、ここに、松の苔色ぬめり傘出てますね。3本ぐらい出てます。これ結構茎が深いんですよね。ちぎれちゃいましたけども、はい、松の苔色ぬめり傘ですね。これも結構鍋なんてに入れると美味しいので取っていきたいと思います。これとこれとこれもちぎれちゃいましたけども、はい、まだこの辺あるかもしれないんで、もうちょっと探してみたいと思います。はい、その後ですね、松の苔色ぬめり傘何本か取ったんですけども、傷めやすいキノコでですね、どうしても傘と茎が離れちゃうんです。でも非常にいいのがいっぱいありました。これですね。はい、これ表面はこういう感じですね。霜降りしめじに非常に似てます。だけどぬめってるですね。でこの裏を見るとキシメジ系じゃなくてですね、ヌメリ傘系なことがよくわかると思います。といってもヌメリ傘系ってなんだかわからないと思うんですけども、桜しめじとかですね、そういったもの、桜しめじ確かヌメリ傘ですよね。そういった、仲間です。はい、そこがもう駐車場でですね、最後確認なんですけども、先週草むらに隠しておいた、薄平竹が生えてる枝木ですね。これですね。はい。
もう腐っちゃって、はい、全くダメです。まあ薄平竹初秋のキノコなので、もう薄平竹の時代は終わったということですね。はい、それではこれで帰りたいと思います。